3つ目のニュースです。東京豊洲市場内に設置予定の観光拠点施設の運営会社が、東京都の小池知事が基本方針で示した築地市場の再開発が行われれば採算が取れなくなる恐れがあるとして、再開発の内容次第では撤退を検討する意向を示していることが分かりました。神奈川県に本社を置く万葉クラブは、豊洲市場内に観光拠点施設を作り、24時間営業の温泉やホテル、それに江戸の街並みをイメージした飲食店などを整備する計画です。一方、小池知事は基本方針で、豊洲に市場を移転した後、5年後をめどに築地の跡地を食のテーマパークとして再開発するとしました。万葉クラブはこれにより事業の前提条件が崩れ、採算が取れなくなる可能性もあると強調し、築地の再開発の詳細な内容を説明するよう求めました。まあ、市企業とすればこれ当然のことだと思いますし、それから豊洲が立地している江東区長さんも、そういうことじゃないってことは何これ、市場が来てもどういうことなのっていうふうに不満を表明されています。まあ、この計画はね、夢として膨らんでたんですけども、小池さんの、築地ブランドを 再度残すということになれば、この食のテーマパークは築地になるという計画だから、それは市企業としてれば出店してもしょうがない。もともとはこの、万葉クラブっていうのは大きなその江戸村みたいなのを作って人を呼んで、で新橋の駅からロープウェイでつなごうという、ね、新橋からロープウェイつないで、豊洲のここ万葉クラブつないで大きな温泉施設でわーっという計画だったんですが、それはちょっと無理だね。お台場にある大江戸温泉はそのまま残るっていうことなんでね。だそれは大変なんだけども、ビジネスっていうのはそういう、市企業はそういうふうな形でやっぱり引っ込んだり新たにやるということなんでね。それは小池さんのこの2つの、その豊洲と築地を生かす計画がうまくいくかどうか分かりませんけれども、そういうことであればやっぱり自由にこう移していくしかないっていうことだと思いますけどね。まあ、豊洲がハードで築地はソフトっていうふうに、ちょっと乱暴に分ければそうなると思うんですけど、まあ、そのハードな部分でお客さんが来なければ、それは当然そういうような観光施設作ってもしょうがないわけだから、だから本当にこの辺とすれば、その今まではその仲買の方々、あるいは大卸の方々もそうだったけど、市場関係者だけだったけど、市場関係以外のそこに付随する形での施設をこう運営する方からすると、これもまた振り回されているということで、これも早く答え出してよってことですね。まあ、そうですよね。ここも本当にいろんな影響が出るわけだし、築地の中側の人も 5年間ここでその競りがなければどうなるのという声もありますからね。いつ頃小池都知事がビジョンを出すのか、そのビジョンが絵空事ではなくて現実的なビジョンを出せるかどうかですけど、これ難しいですね。難しいですね。でもそれを掲げて知事になったんだから、 そこはちゃんと明確に出してほしいと思いますね。はい。